郎選手と、それから葛西紀明選手、そちらからいったらどういうふうになるでしょうか。距離に関してはいいような気がしますけど、やっぱり105メーター以上飛ばないと、メダル争いに食い込めないと思うので、もっと修正して目指して頑張っていきたいと思います。緊張しますね、何回飛んでも、予選通るのもどうかなっていう感じで不安な気持ちだったので、飛び終わって、これは通過したんじゃないかなと思って、思わず笑みが出ました。昨日の練習ラウンドよりは良くなってきてますし、少しずつ安定感も出てきていますが、まだまだ完璧なジャンプではないので、完璧なジャンプできればもっと上に行けると思います。8度目のオリンピックなので、思いっきり楽しんで、そして緊張も一つ最高にしたいと思っています。はい、最後、葛西選手は思いっきり楽しんで、8度目のオリンピックのならではのね、葛西選手のポイントかもしれませんので、期待したいと思います。この後のスタート順を